松本剛明総務大臣が今日愛媛県を訪れ、 AI を活用したマダイの養殖技術など過疎地域での DX の取り組み状況を視察しました。まず宇和島入りした松本総務大臣は船で地元水産会社のマダイの養殖場に移動。魚の食欲を学習判断する AI を使った餌やりを導入し、魚を効率的に管理するほか、労働環境の改善や海の環境保全にも役立っていることなどについて説明を受けました。そこの家が流されてですね、大変な状況。続いて大臣は市内吉田町城浦のみかん園地を訪問。西日本豪雨の被害や大規模な改修を行い、災害に強く生産性が高い園地に復旧する再編復旧の現状を視察しました。住民の方々の暮らしを守りつつ、産業としての素晴らしいこの宇和島の果樹園、みかんなどが将来に向けて前向きに取り組めるように、我々も地方創生を支援する者として、いろいろとどんな形でサポートできるのか。そして大臣一行は大洲市に移動。城下町の古民家をホテルや飲食店に改修するなど、観光を産業として地域に根付かせようとする官民連携の街づくりを視察しました。最後に内子町を訪れ、過疎化の進む地域への移住を後押しするため、テレワークを支援しようとオープンした県の施設を見学し、実際の移住者らと意見交換していました。宇和島であれば、海の恵みであり、また陸のみかんの恵みであったりとかいう、地域の強みをどう生かすか、DX の取り組み、県との連携などについてお話を伺わせていただいて、愛媛におけるさまざまな前向きの取り組みを全国に広げるにはどうしたらいいか、そういった観点からいろいろ多くのものを得ることができて、大変嬉しく思っております。